Chano. Si no hay una Chano, pero nada.透析ってどうなの？つらいの？僕はじゃあちょっと参考程度っていうかね、透析ってさ、痛いの？ね、透析って僕はじゃあす、ひらがな方僕はじゃあす、ふわちゃん初めての方ありがとう。透析ってどうなんの？痛いの？何時間もかかる。あ、そうなんだ。時間はいいんだけど、痛いのが嫌なんだけど。人によるの、透析したことないよ。ミイラになるってどういうこと？透析すると。どうなの、透析って。地獄の苦、え、そんな痛いの、透析って。毎回そんな痛いの？2日に1回、長時間に体負担ばかりから。そうなんだ。動けなくなる。そうなの、それ。そうなの。え、だから本当だ、教えてよ、透析してる人。教えてよ。透析は寿命が、そうなんだ。透析の人ってなったらすぐ死んじゃうの？じゃあ早死にするんだ、もう透析になったら。水の飲む量を減らさなくちゃいけないの？そんなの？透析って。本当なんですね。水分コントロールあるんだ、透析って。ああ、本当は水の制限があるって書いてある。みんな書いてる。あ、黒板ありがとう。雑談探究は俺でそうなの。閲覧100とか言ってる。それ嬉しいけどね。でもあれだね、なんか寿命が短くなるっていうのはね、透析になるとね、怖いね。朝から夕方まで拘束されるんだ。自分の血では生きられない。透析って何をやるんだろうね。具体的に血を入れ替えんの？
血を入れ替えるんだって。もしやらなかったらどうなるの？血を入れ替えなかったら。ダメだよ、もう。死ぬの。じゃあもう死を選べよ、そしたらもう、透析。死選んだはいいじゃん、もう。知人は透析悲惨でしたって。血をろ過するとか。もうなんかちょっと、これお金はかかるの？もう金がないからさ、もう。これかね、お金かかるかな。じゃあアンケート結構、アンケート開きます。本当？これ初めてだけど、こんなの6割が生きてって。本当これ。心配してくれてんの？これ。こんなの初めてなんだけど。今まではないアンケートなんだけど、これ。こんなことあった今まで。初めてなんだけど、俺。ありたがぬきとう。1420号さん、透析は無料。ありがとうございます。面白いって、俺のこと。10年やってきてよかった、俺。配信、10年。マゼさんに詳しいことを聞いた方がいい。いや、もう電話なんか出たくないよ、もう。もう一人にさせてよ。なんで一人で、俺みたいに一人でできないの？配信。毎回さ、コラボとかさ、女芸とか。一人でやりなよ。うんと、配信なんて。そう思わない？お前らも。俺なんかもうずっと一人だよ。閲覧ね、過疎になろうが何だろうが。一人でやりなよ、配信なんてもう。コラボなんかしないで。出る気にもならないよ、もう。こんな状態でさ。で、それで人と話す気分じゃないよ。正直も。